はい、さい皆さん、今日はですね、よくカメラ好きの間で議題になる内容をですね、ちょっとなんとなく僕も語ってみようかなというような動画でございます。カメラって基本的に一人でも楽しめる趣味だから、インドアであまり人と喋らない人とかも多かったりするわけですよね。まあそのせいもあってか、結構その価格 .com のコメント欄とか YouTube のコメント欄、ブログだったりとか、いろんな掲示板でなんかこう戦争が起きやすいんですよね。こういやーニコンの方がいい、いやーキャノンの方がいい、うわしソニー信者だ、わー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 チューみたいなさ、よく起きてるんですよね。もう本当に無駄な無意味なことに時間を割いてるなと思いながら見てるわけなんですけれども、その中のね、代表的な内容でよくあるのが、カメラ本体よりもレンズの方が重要であるっていうね、そういう意見を僕はよく耳にするんですよね。普通にどっちも大事だよね。これって他のことに例えて言うのならば、酢豚は豚よりもパインの方が大切だ、パインに重きを置いてパインを選んだ方がいいっつってさ、めちゃくちゃ高級な一玉3000円ぐらいするようなパインと、グラム30円ぐらいのさ、もうわけのわからん国から来た豚組み合わせて作るよりさ、当然3元トン使いながら3000円ぐらいするパイナップルを使った方がいいものになるわけだよね。 F1 は本体よりタイヤの方が大事である。いやそれ本体も大切だろうって、タイヤだけで走らんからなっていう話なわけじゃないですか。だからね、ああいう意見を見るたびに僕が思うのは、写真ではなくて写真機が好きな人の俺めちゃくちゃ分かってるんだよねアピールみたいな感じにしかね、見えない部分も結構あるわけなんですよね。ただね、これに関しては言いたいことも非常に分かるんですよ。レンズってさ、結構10年前20年前のものだったりしても、オールドレンズでも今でも十分使えるようなものってたくさんありますよね。10年前のカメラと今のカメラの性能を比較するとびっくりするぐらいこの差がありますよね。それに対してね、レンズってのは差が開きにくいものでもあったりするわけなんですよ。だから例えば10年前に30万円で買ったカメラはもう今となっては使い物にならないかもしれないけれども、10年前に30万で買ったレンズってのは今でも現役バリバリで使えたりするわけなんですよね。なのでレンズの方が本体より大切というよりは、レンズに金をかけた方が後々後悔しないですよっていう話だったらわかるのよ。だけどそれを極論的にカメラ本体よりもレンズの方が大切っていうような話にするから、なんかね違和感があるわけなんですレンズもカメラも大切で、さらに僕が補足するのであれば、レンズよりもカメラよりも感性だったりとか芸術を楽しむ心、撮りたい景色がソマリアにあるのであればソマリアまで行くという行動力、こうすればもっといいものができるな、だから今回洋服から揃えてモデルさんも自分の好きなもの用意してみよう、あそこのカフェがいいからあそこのカフェに電話してオーナーさんに許可をもらって撮影しようとかっていうね、こういうアクティブな行動力とか、こっちの方がずっと大切なんですよ。10年ぐらい前の800万画素の機種でオリンピック撮ってもいいものって絶対撮れないんですね。今の最新機種だからこそ撮れる絵っていうのももちろんあるんですよ。他にも例えば星空撮影なんかもそうですよ。10年前の機種を使って星空撮るよりも、絶対にソニーの α7S2 みたいなね、ああいうもう ISO 12800まで上げてもノイズが出ませんみたいな、そういうカメラで撮った方が絶対にいい天体写真が撮れるはずなんですよね。そのカメラなんて何でもいい、レンズが重要なんだって言ってる人からしたら、もしかしたらそういう撮影をしないから想像が及ばないのかもしれないですけれども、それってあくまでもその人にとってそうっていうだけであって、万人に通じる話ではないんですよね。で、大体の人の場合ってこのカメラを手に入れたらすごくこうワクワクしていろんなものをね、多ジャンルを撮ると思うんですよ。これだけ撮るって決めてね、写真を始める人ってあまりいないかと思うんですよね。だそうなってくると、やっぱりカメラの性能が良ければ良いほどいろんな撮影で潰しが効くわけなんですよね。だから当然カメラ性能はいいに越したことはないんですよ。なのでカメラを買おうとしてる人はネット上のそういう情報を見て、ああじゃあカメラはちょっと型落ちの古いものにしてレンズめちゃくちゃいいもの買おうかなって思っちゃう人もいるかなと思うんですけれども、それってその人の撮影スタイル、何を撮りたいかっていうことによっても本当に変わってくることなので、絶対にそれを鵜呑みにしてはいけないというような感じですね。スナップ中心でパシャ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 撮るんだったらね、本体結構何でもいいんですよ。僕も6年ぐらい前の富士フイルムのカメラとか使ってたりするので、
そういった意味ではね、全然カメラ本体ってそのスナップ撮る分には何でもよかったりして、であのレンズのね違いを楽しんだりとか、いいレンズを使っておこのレンズの写りすごくいいなってやるのも一つの楽しみにはなってくるんですけれどもね、それを極論的な形でこの神格化してレンズ至上主義ははーみたいなね、うちのリスナーさんにはなってほしくないので、ちょっと話題にしてみたっていう感じですね。じゃあレンズの性能よりも本体の性能の方が大切になってくる撮影って何があるのっていう話になってくると思うんだけれども、結構ねスポーツ撮影なんかはやっぱり本体重要ですよ。なぜかっていうと、ものすごく連写をするわけなんですよね。だからその連写をしても耐えうるシャッターユニットの強さだったりとか、それからスポーツ撮影はやっぱりトリミング、クロップすることも結構多いので、クロップした時にですねある程度の解像感を保てるような、そういうカメラが必要だったりするわけなんですよね。その他ウェディング撮影とかライブ会場の撮影なんかもそうですよ。レンズの性能すこぶる良くてカメラが1万円ぐらいのめっちゃ型落ちのやつ使ってたら絶対撮れないですからね。本当にもうシャッターチャンス逃しまくり。例えばライブ会場もね、結婚式会場も照明っていうものがあるわけなんですよね。演出で照明がいきなり暗転したりですね、いきなり照明がバーンと明るくなったりするわけですよね。そういった時にですね、やっぱりダイナミックレンジが狭ければ狭いほど、後でこの露出が合わなかった時に編集ソフトで救えるかどうかっていうのがだいぶね大きな差が出てくるんですよ。やっぱり高いカメラでダイナミックレンジが広い方が、後から失敗したなと思った露出の写真でもいくらでも救えたりしますのでね、そういった潰しが効くといった意味ではね、やっぱりあの撮影によってはいいカメラでないとできない撮影でもあるんですよね。さっき言った星空撮影ももちろんそうですね。星空撮影っていうのは ISO をすごく上げて撮るものになってきますので、10年ぐらい前のねボディだったらもう ISO600、800ぐらいでもうめちゃくちゃノイズ出るんですよ。星がいっぱいと思ったら全部ノイズとかね、そういうパターンも本当ありますので、ボディを安く抑えてレンズめちゃくちゃいいの買ったからといっていい写真が撮れるわけではないですし、いいレンズばっか揃えてボディがボロかったらですね、やっぱそれなりの写真しか撮れないわけなんですよ。だからそういった極論にはね、やっぱりあの惑わされてほしくないですね。まあそういうねレンズ至上主義みたいな発言をしてしまうことの理由としてですね、まあやっぱりカメラの本体っていうのはもう買ったら4年後3年後にはもう全然上のねレベルのものが出てくるわけなんですよね。イタチの追っかけっこみたいで、いくらお金があっても足りないから資産にはなりにくいよねっていう意見の表れだと思うんですよね。レンズ良ければボディは何でもいいみたいな、そういう考え方じゃなくて、カメラを始めたからにはもうお金はなくなるものだと腹をくくって、この趣味に打ち込んでほしいんですよね。レンズもいいもの買わなければならないし、ボディも新しいものが出たら新しいものを買った方がいいと、それに越したことはないわけなんですよね。逆にねこう何年経っても面白いカメラとかもあったりするんですよね。例えばフェンタックスの K5 セカンド S とかね、あのあたりはあの今使っても面白いカメラだったりして、そういったものってね各メーカー結構あるんですよね。初代 α7 にマウントアダプターかましてオールドレンズ楽しむとか、そういうのも非常に楽しいので、カメラだって性能が時代遅れになってしまったからといって一概にその使えなくなるというわけではなかったりするのでね、そういった意味では未来永劫この資産になるようなこれだって思えるカメラを買うっていうのはね非常に大切なことだったりするわけなんですよ。いろんなことに挑戦したいなと思えば思うほど機材にお金っていうのはかかってくるものですので、その際にねぜひボディも妥協せずにレンズだけとかなんとかっていうことじゃなくてね、自分に一番合ったものを選ぶっていうのがいいかなと思います。どうしてもいややっぱりカメラ本体よりもレンズに金をかけた方がいいに違いないって豪語する人いるのであれば、ぜひねDM を僕に欲しいです。一回あれをやってみましょう。高いレンズと安いボディを組み合わせたものと、安いレンズと高いボディを組み合わせたもの、僕がこれを10問ぐらい問題作りますので、さあどれがどっちで撮ったものでしょうっていうのを、まあ80から 90% ぐらい当てれる人がいるのであれば、逆にああそういう人もいるんだな、すごいな、俺がまだまだ浅かったなっていうことにもなりますのでね。僕はねどうもこの思い込みとか思い入れで、この機材がこうだ、あの機材がああだとかっていう語るのがあんまり好きなタイプではないので、本当に白黒つけたいっていうタイプなので、絶対に俺はカメラ本体よりレンズにお金をかけた方がいいって思う人とかいたらね、ぜひ僕の作る問題にチャレンジしてみてほしいですね。僕が一つ言いたいのは、写真は機材ではないと、レンズでもなければカメラでもないです。強いて言うならどっちも大切だけど、それよりもっと大切なものは先ほど言った行動力とか想像力とか、それから感性、あとは楽しむ心ですよね。そういう
のが一番大切になってくると思いますので、ぜひね、あのうちのリスナーさんにはそういうフォトライフをね、こう歩んでほしいなというふうに思いますね。今回もご視聴ありがとうございました。ちょっとでもね、トークが面白いなと思ってくれた方はね、チャンネル登録とグッドボタンぜひよろしくお願いします。それでは次回もまたお楽しみに。 See you!